昔々あるところに、とてもおしゃべりで夢見がちな少女がいました。少女は考えつくだけの悪口を言いまくり、言葉を失ってしまいました。もし何か伝えたいことあったら歌ってみるのもありかもね。これこの出し物さ、ミュージカルとかどうよ。言いたいこと全部最後まで話にできるか。言いたいことがあるならはっきり言えばいいんだよ。分かんないよな、言葉にしなきゃ。言葉は傷つけるんだから、後悔したって取り戻せないんだから。好きなんでしょ、成瀬さんのこと。しても言えなかった。私の気持ち分かってくれて多いんだよ。私まだ言いたいこと